20代前半にめっちゃくちゃ聴いていたのがザ・ブルーハーツです。今聴いてもエネルギーが湧いてくるし、ずっと聴いていられますね。そんなブルーハーツのボーカルだった河本ひろとさん出演の動画を見ました。河本さんがロックに目覚めたのが、中学の時にラジオから流れてきた1960年代のイギリスのロック。畳をかきむしりながら号泣したそうです。60年代のロックに感動、そしてバンドがやりたいと思ったそうです。夢はバンド。今でもバンドをやれているので毎日が楽しい、おーって思いました。ずーっと夢の中、羨ましいです。ただバンド活動に取りつかれ、いまだに取りつかれているからこそいい曲を生み続けているのでしょうね。心を激しく揺さぶられるほどの感動って私にはまだないです。河本さんが感じたような感動、今からでも味わいたいです。ドブネズミみたいに美しくなりたい、写真には映らない美しさがあるから、リンダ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 、もしも僕がいつか君と出会い話し合うなら、そんな時はどうか愛の意味を知ってください。リンダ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 、おー。それじゃあまた See you soon!